今日のテーマはですね、書いてるように、こんな時こそ、働くメイクで周りを明るくしようということでね、させていただいてます。さあ、今日はですね、そしたらその、男性の方も見ていただいてるんですけども、今日は僕の、コミュニケーションメイクということで少しですね、シェアをさせていただいて、こんな時こそ、働くメイクで周りを明るくしようということで、お話しさせていただきます。はい、もともと僕はコミュニケーションメイクっていうのを、名前を入れたのは、メイクっていうのは、ある種その、いろんなその役割があって、こんな時こそこの働くメイクって書いてるんですけど、もともとはメイクはもちろん自分自身を楽しませるというか、自分自身に、癒しとか自信とか、自分のこのメンタルケアとかヘルスケアとかね、自分のこの精神を統一することもできるし、自分が楽しかったらとにかくいいじゃないですか。それとか華やかになるとか、そういうのが目的ということが、ほとんどの方はそういうふうに思われていると思います。で、だけど、本来はそのやっぱり、例えば結婚に行くまでに出会いがあって、その出会いの中で彼氏ができてとか、そのやっぱり一対一という一つのコミュニケーション、これが2番目にある相手とコミュニケーションを取るという一つのね、社会的活動になるわけですよね。その中で相手にどういう印象を持たせるかっていうのが、これ好印象とか、女性の方であれば男性の方に私をどういうふうにして見られるかっていうことを考えていくのが、これ2番目の相手とのコミュニケーション、これが好印象を持ってもらうためにしないとダメなことですね。好印象でないと好感っていうのは生まれませんから、まず最初は好印象で、その後から好感、好感があってこそ好意、好意が生まれる、好意が生まれるから初めて恋に落ちる、愛に落ちるというね、こんなことで、やっぱり順番があるので、まず好印象を持たないとダメっていうのが2番目の考え方です。で、今日はお話しするのはこの3番目というところの、僕がその社会的な活動の中でやはり、この家族が元気にならないと、家庭ですね、家庭が元気にならないと日本社会は元気にならないというのは、これはもう当たり前のことなんですが、そうならないとダメということは、家庭における、女性の役割ということは、例えば女性がこんな時にこういう今のこういうご時世の中でやっぱり、旦那さんが帰ってきた、子供がいてる時に暗い顔で沈んでしまうということは、非常にですね、やっぱり家庭が暗くなるし、社会が暗くなる。もう実際の話、うちも奥さんともよう話するんやけど、男ってこういう時って本当に弱いなと思うんですね。なんか心配性、僕は特に心配性なんで、いろんなことを考えてると余計にそんなこと思うんですけど、やっぱりそのこういう時こそ大丈夫よ大丈夫よっていう、そのなんかずぶといって言うたら怒られますね。ずぶとい神経だ、ちょっと言葉悪いね。なんかこう、やっぱり子供を守るとか、やっぱ母親の役割とか、やっぱあるだけ、その女性っていうのはすごくやっぱり崖っぷちに立たされた時に、男性よりかすごくやっぱり責任感があったり強いし、もう本当にね、そういう部分では僕もね、世の中の女性の皆さんにはね、もうリスペクトしかないんですよ。だから僕はその世の中の女性の方をにちょっとサポート側に回って、今までずっと20何年やってきました。若い時はそうでもなかったんです。僕の言うこと聞いとったら間違いないとか言うてね、偉そうな時代もありましたけど、今はそうではなく、本当にこの女性の皆さんが、極端か分かりませんけど、女性の皆さんが今のこの日本を支えてるみたいなね、それぐらい、今までの歴史から見ても、いろんなこの繰り返しはあると思いますけど、やっぱりそこは今の時代は特にそれが言えると思うんですね。だからそういう部分では、やっぱりちょっとこう、ね、そんな簡単に言葉だけで元気になれって言うてもなれるもんじゃないけど、一個だけ、僕としては言える気は、メッセージとしては、その元気になれない時の顔色をメイクという力を使って元気にするような、そういうちょっと意識を持っていただいて、暗くならないようなご家庭でね、明るく振る舞うようなつもりでメイクをするっていうのも、これは本当にね、ある種すごいタイミングなんですよね。で、僕がこうずっとこのセミナーでもお話してるんですけど、素顔でいてる時よりか、もちろん素顔っていうのも楽っちゅうのは楽ですけど、やっぱり自分がきちっと、例えば眉一つでもね、そうやって書く時でもね、ちょっと書いてみましょうか。僕もね、やっぱり書くとですね、こうなんか気合が入るんですよ。僕でもこうやって今日はちょっと照明入れて明るくなってると思うんですけど、そうすると照明が入ったところっていうのはこう薄く見えるの分かりますよね。こっちがやっぱり照明が当たってない方って結構濃いんですけど、照明が入るとやっぱり薄く見えるんですね。だからそういう時にこっちが濃く描いてますよね、こっちですね。そういう時にこのペンをこうちょっとこう、僕らの場合はこれちょっと細いこのタッチで
なぎなた型にこうカットしたペンでですね、この眉毛を一本ずつ描いていくような感じで少し立体感を持たすんですよね。もうこうしていくだけでちょっと先ほどの薄さよりが分かりますかね。はい。で、こういうのをこう見ていただいている方のためにもちろんメイクをするっていうのももちろんあるんですが、一番何よりも自分自身がですね、気合が入るんですよ。やる気スイッチが入ったり、そのやる気スイッチが入るとですね、ちょっとマイペンちょっと中入れますね。これ喋りながらやってるというのはなかなかこういう入れ方をして、はい。そして眉頭の方に少しこう入れると、ちょっと立体的に入れすぎるとちょっと、あれですけどね、まあ、ちょっとぼかして、まあ、こんな風に入れていきます。そうすると、ちょっとまあ今、濃いめにしましたけども、こういうラインだけでもなんかシャキッとした感が出るんですよね。はい。まあ、こんな風にして、まっすぐする、まっすぐ、こっちか、こうやね。はい。こんな風にするだけでやっぱり元気とか出てきます。まあ、そういう部分で、僕が今日はここのテーマにも書いてますけど、こんな時こそ働くメイクで周りを明るくしましょうというのはその3番目のことなんです。で、これは職場に、今職場でもテレワークとか多くなってくると思いますけども、まあ、そんな時でもですね、女性の皆さんには、本当にそれこそ協力していただきたいというか、お願いしてもらいたいというのは、やっぱりこんな時だからやっぱり心配もありますけども、いつも明るくにっこりとするためにも、シャキッとメイクして自分の中で明るいメイクをしてですね、周りに花を持たす、それが本当に旗を楽にする、旗を楽しくさせる、これが働くメイクって僕思ってるんですね。だからそういう部分では、このメイクを積極的にしてもらいたい。まあメイクを積極的にしてもらいたいっていうのは、それは本当に自分に返ってくるし、周りに返ってくるし、社会に返ってくるしっていうことなんです。はい。それを本当にちょっと今日は言いたくてメッセージをしました。まあ、4番目の男性と女性のコミュニケーションを取るっていうのは、これはちょっとまあ、僕の中では、こう、企業間でやる、企業の中でのそのセミナーなんかでちょっと言うんですけど、男性の管理職の方が女性のメイクっていうのはどんなもんかっていうことの知識を得ることによって、男性と女性の会話が増えると。で、ある種、その女性のメイクを見ることによって、声のかけ方が変わってくるというね。まあ、そんなことを、ちょっとこう話してるノウハウの4番目なんですね。はい。まあ、でも一番今、やっぱり、僕の中で重きを置いてるのは1番と、まあ、今3番ですかね。1番、3番。自分というものをまず、ブランディングしていく。自分をきちっと、自信を持たせるようなメイクっていうのが一つと、で、3番目は今度、旗の周りを意識したメイクっていうことで、まあ、この1、まあ、同じメイクじゃないんですけど、まあ、そういう、コミュニケーションを取るためのメイクっていうのを、ノウハウを お伝えしたいなと思って頑張ってます。で、それとですね、今ちょっとまあ、毎回言ってることですけども、このメルマガの方をずっとやってます。で、これは眉を上手に描くためのメルマガ講座。これは動画で全部解説してですね、ご自宅でゆっくり学べる。まあ、こういう機会やからこそ、実際ね、お家で、いてることが増えると思います。まあ、僕たちも、まあ、夫婦で、本当に YouTube 見たり、いろんな勉強、まあ、勉強というか、もうほとんど見て終わってしまうんだけど、やっぱりそれを見るだけでやっぱり刺激になったり、よし、もうちょっとこんなとこ頑張っていこうかとかね、新しいやっぱりスタンスというかな、それを自分たちで模索しているような感じです。まあ、とにかく今こそ、はい、家庭で、女性の皆さんを僕も応援さなあかんので、ね、にっこりと笑って、旦那さんを、そして子供さんにね、本当に元気な笑顔を作るためにも、メイクを、朝からのメイクを頑張ってくださいというメッセージでございました。はい。で、今日も見ていただきましてありがとうございました。はい。それではまたお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。